朗報。あなたのお悩みこれで解決します。出窓の防災・防犯対策で良い方法がなくて困っていました。出窓に雨戸が後付けできて驚きました。これで長年の心配が解消されました。購入した新居に雨戸やシャッターがなくて悩んでいました。近頃異常気象が多く台風が心配でした。雨戸が飛来物を防ぐので安全です。台風の風で窓ガラスが割れないかとても不安でした。近年大型化する台風に備えて設置しました。閉めたまま風が通せて防犯面も安心です。